どうもこんにちは、ドッグトレーナー翔吾です。はい、今日はですね、ワンちゃんが強いストレスを感じた時に見せる行動3選ということでね、お話ししていきたいと思います。ワンちゃんたちもね、日々の生活の中でストレスを感じることってある程度あるんじゃないかなと思いますので、皆さんもね、お家でこういったことが見えてきたら要注意だよっていうことと、あとは本当にね、見てておかしいなって思う時には、まず一つが動物病院さんに連れてってもらうっていうことと、あともう一つがね、私たちの中である程度できることはやって試してみるということが大事になってくるんじゃないかなと思いますので、ぜひね、皆さんもね、当てはまるものがあったら気をつけてみてください。まずは一つ目、吠える。はい、吠えるって言ってもワンちゃんたちだから、まあ吠えます。ただ吠えるんだけど、過剰になるとかちょっと敏感になるとか、その辺ちょっと見ていただきたいかなと思っていて、特に分かりやすいのが、例えば雨の日とかでちょっと何日かお散歩行けなかったよねなんていう時があったりすると、ワンちゃんたちもエネルギーがすごい溜まります。でそうするとどうなるかっていうと、いつも気にしないようなちょっとした音に対してワンちゃんたちって気にすることがすごい増えてきます。うちのジェットもそうなんですけど、ボーダーコリーさんなんで、今もそうなんですけど、暇になってくるとちょっとかまってよちょいちょいとかやるじゃないですか。こういうのね、かまってほしいって思って人に何かやってくる方法の中で一番多いっていうのが、まあ、今ってこう人との距離が近いからこうやってやってきますけど、実際はちょっと離れたりすると吠えたりすることも多い。なので気を引こうとするっていうのもあるし、あとはやっぱり自分の中でエネルギーがかなり多くなってくると、いつもだったら気にならない音を拾ったりとか、ちょっと動いて気になるものがあるだけで追いたくなったりとか、そういうことってのは出てくるんじゃないかなと思いますので、うちの中でちょっといつも吠えないタイミングで吠えてる、またこの吠え方っていうのもちょっと寝てるところ急に起きてなんか探し出すとか、ちょっとした音に対して敏感に反応するみたいな時は、もしかするとね、運動不足とかが多く絡んでるんじゃないかなと思いますので、ぜひね、そんな時はね、ストレス発散に体を動かしてあげるといいんじゃないかなと思っております。2つ目、いたずらして物を壊す。はい、うちのジェットもそうなんですけど、もう一番最初にですね、うちに来たばっかりに足のね、脱臼をやりまして、やっぱりその時にね、運動をね、控えてくださいって言われた時には、そんなことしたことなかったのに、それこそね、毎月ね、トイレ壊されるみたいな、そういうことが起きました。ワンちゃんたちも特にね、暇な時間が多い子たち、お留守番時間が長かったりとか、まあ、そういう子たちの場合って特に物を壊したりっていうのはしやすい。あとは物を壊すことでワンちゃんたちの中ではそれがストレスの発散につながっちゃうっていうのがあったりするんですよ。なのでそれで発散できるねって分かると、急にいろんなものを壊し始めるっていう子たちもいたりしますので、私の中でね、破損に走りやすい子っていうのは熱量の高い、例えばジャックラッセルテリアとかボーダーコリーとかね、あとはビーグルだったりとかダックス、ちょっと本能的なそういうのがちょっと強そうな側面がある子たち、そういう子たちがね、結構ね、多くやっちゃったりするんじゃないかなって思ったりするところがあるので、熱量が高い犬種の子とか、あとはちょっと本能的な側面がある子たちの場合は、特に何か遊びとかをしてあげないと、よくね、言うのがおもちゃとかで遊んでてもすぐ壊すんですって言うんだけども、そういう子たちの場合はちょっと壊されちゃってもいいから、どんどん遊んでいくようにしないと、壊すから遊ばないってしていくと、今度壊されたくないものまで壊され始めていくから、もちろん誤飲は気をつけなきゃいけないんだけど、どんどん遊んであげるようにしてあげて、発散を促してあげた方がいいんじゃないかなって思っております。3つ目、尻尾を追い回す。尻尾を追い回すっていうのってね、たまにね、見たことあるかなと思うんですけど、こういうのですね、ほんとワンちゃんがぐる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 回るみたいな、こういう状態、こんな感じ、本当にぐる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 回っちゃうみたいな、これが止まんなくなっちゃう時があるこれもね、非常に困ったなっていうところで、これをね、しないようにしつけようって考えるより、なんかのストレスで出てる可能性が非常に高いから、本当にね、一番いいのはやっぱり私の中では運動じゃないかなと思うんだけども、中には本当にね、動物病院の先生にちょっと相談しないと、尻尾の毛全部抜いちゃうとか、中には噛んじゃったりとか、最悪尻尾切断しなきゃいけないみたいな子たちもいたりするので、ぜひね、ひどくなる前にエネルギーの発散させてあげて、中には尻尾には出ないんだけど、足を舐めたりとか足噛んじゃったりとか、そういう子たちも中にはいます。ぜひね、その怒りの向きが外に向いてるうちはまだいいんだけど、それが今度自分に向き始めると本当に大変になっちゃうんじゃないかなと思いますので、本当に手に負えない場合は獣医師さんに相談しながらやっていかなきゃいけないところもあるんじゃないかなと思うんですけども、とにかく困ってるけどなんかわかんないけど、しつけとかね、この場だけでなんとかやめさせようとは思わない方がいい行動もたくさんあったりしますので、ワンちゃんの行動に理解を向けてやってあげてみてください。はい、というわけでね、ワンちゃんたち暇になるといろんな問題が出てきたりとか、一番はやっぱり私たちがコミュニケーション取ってあげたりとか、あともう一つは一緒に何かね、お散歩行ったりとか運動してあげるといいんじゃないかなと思うんですけど、ついついね、分かっててもね、暇な時間多くなっちゃったりすることも多いんじゃないかなと思うんですけど、楽しい時間たくさん過ごしていただければ、ワンちゃんたちもね、楽しく過ごしてくれるんですけど、それが
ないとね、ワンちゃんたちどんどんね問題が出てきちゃったりとか、なんか飛びつくんです、だからどうにかしようなんて言ってもね、なかなか難しかったりするんじゃないかなと思いますので、ぜひね、ワンちゃんがお利口にしてられるようにね、我々の接し方で変わってくるんじゃないかなと思いますので、ぜひ皆さんもね、そんな風にワンちゃんと一緒に接してみてはいかがでしょうか。よいしょ。